実は AI 時代の店舗運営では機械に任せきりは危険なんです。 AI 最適化、通称 AIO とは AI 技術を使ってマーケティングや業務を効率化する手法のことです。確かにマルイでは需要予測で発注時間を半分に削減し、客数予測精度 90% 超を実現しました。でも重要なのは AI に正確な情報を与えることです。 Google や SNS で店舗情報がバラバラだと AI が混乱して間違った情報を拡散してしまいます。今すぐできる対策は3つ。まず各媒体で住所や営業時間を統一する。次に投稿には必ず信頼できる出店リンクをつける。最後に記事の冒頭に要点を箇条書きでまとめる。 AI は便利な道具ですが、正しい情報を与えるのは人間の役目です。機械任せにせず、まずは基本情報の統一から始めましょう。